皆さんおはようございます。モダンタイム船長のひろです。8月に入ってまたまたコロナが怪しい状況になってきておりますけれども、先日ね、なんかそのイベントキャンセルをした方へというメッセージをね配信しましたけどね、なんか最近また休業要請だったりとか、まあ、時間短縮営業要請だったり緊急事態宣言とかね、あの各地で各都市がもうなんかいろいろいろんなことをこうやり始めておりますけど、京都はなんかのんびりしてるなっていうところがあるんですけどね、今のところまだ何も、ね、そういうお達しというかは聞いてないですが、まあただね、なんとかねしていかないと、まあね、休業生が出てしまったらそれに従うしかないんですけど、出てない以上経営を続けていく、でもお客さんがね来ないっていう状態が続くと、やっぱりね、あの先行きが、心配にもなってきますので、今日はモダンタイムスの、まあ、方針というかですねっていうのをお話ししたいなというふうに思いますね。まあもうコロナを怯えるというかね、ビビるっていうのももちろんあるんですけど、でもこうもうね、そのもちろん対策をねきちんと消毒だったり、まあ、除菌とか換気とか検温とかね、そういうのももちろんきちんと対策をして、でお客さんもみんな同じ方向を向いてね座っていただくようにして、で各テーブルにこう下敷きを置いてですね、アクリル板を置いてちょっとでも飛ばんようにみたいなことをやってるんですけど、でももうあの誰かがね感染している方があの来られたら、もうそれはあの防ぎようのないことになってしまうのかなと思うんですね。ただその感染ね、あのしないということよりもね、感染した人が来ないというふうにするよりも、あの万が一感染した人が店に来てしまった時にね、どれだけ対策を練っているかというか対応できるかということが大事かなというふうに思います。で、まあ、これ何回か言ってますけど、安心追跡サービスというのを導入しまして、あのもしねモダンタイムスに感染した方があの来られても、あのそれ以上感染を広げないという 方向であの考えていきたいなというふうに思っています。だから感染することが悪いのではなくて、それをどんどん移しちゃうことがよく、まあ、悪いというか、まあ、移してしまわないようにしたいなということですよね、世の中的にはね。そのなので、広げないためにもね、これを何だろうね、推進していけたらいいなというふうに思っています。で今日はこの登録の仕方がねわからないという方とか、めんどくさいという方がいらっしゃるかなと思うので、どうやって登録するかっていうのをね、あのご説明したいと思います。スクショでやってみたので一緒に見ていきたいと思うんですけど、あのまずね、QR コードを取ります。そうするともうね、モダンタイムスっていうこの場所っていうのはもうすでに、入力された状態でそのアプリが開きますの でそこでもう日付も入ってます。でそこでその時間だけ入れていただきます。で例えば19時半だったら1930だし、8時20分だったら20時20分2020って書きますね。今、朝の8時40分なので、朝の8時の場合0840ですねっていうふうに書いていただいて、あの記入していただいて、であとあのメールアドレスっていうのをあの入力していただきます。でメールアドレスを入力して、確認の入力と2回ね入力していただいて、送信するというボタンを押します。そうすると登録が完了というふうになります。で2回目からはね、1回ねこれに登録していただいて、2回目からはあのメールアドレスも何回も打たなくてもね、1回最初に打ったらもうその最初に打ったメールアドレスっていうのが出てきて、時間だけ入力してもらったらいいということになってましたので、結構簡単にできるので、1回だけね最初メールアドレスを入力していただけたら、次からは、割とまあ簡単に登録ができるので、よかったらぜひね、というかあのモダンタイムスに来た方は必ずねこちら、ご協力いただきたいと思います。
ね、だからそのまあとりあえず万が一感染者が出ても食い止めるんやっていう方向性、そこでね、いろんな人にこう広げてしまうのが良くないと思うので、まあ逆にね、ライブハウスで感染者が出てもこの安心追跡サービスをやっていたおかげで感染者がその最小限に食い止められましたってなったらね、良い事例としてね、紹介していただけるようなことになるんじゃないかなと思うので、まあもう腹くくってというか、そっちを目指そうかなというふうに思ってます。もちろん対策は取るんですよ。めちゃめちゃちゃんと対策はしてますし、感染しないようにはしてるんですけども、一人来てしまったらね、やっぱりもうそれは、皆さんが心配な状況にはなっていくので、とにかく一人モダンタイムスにその感染した方が来られましたよってなったら、すぐに連絡をしてですね、まあ食い止められるようにしたいなというふうに思います。でただね、ちょっとお聞きしたいんですけど、見たことあります？これ他で、ね、ゼスト池のケーキ屋さんで見ましたこれ。けど他のお店でね見たことないんですよ。まあ私そんなに飲み歩かないんで、まあわかんないですけど、いろんなお店でやってはるんですかね、どうなんでしょう。これ見たことないんですよね。で多分ね、モダンタイムスだけでこれやってもあんまり効果がないんじゃないかなって実は思っていて、そのまあ感染した方がね、例えば車とか自転車に乗ってモダンタイムスにしか来てない、そしてまたすぐに家に帰っただったらば、もうこれでいい、分かるんだけど、モダンタイムスに来ました、その後もう一軒飲みに行きました、その後ラーメン食べに行きましたってなったら結局他で広まっちゃうじゃないですか。だから意味がないので、みんなでねやりません？本当にこれ、これで見ていただいてる方がどういう方いらっしゃるかわかんないんだけど、そのね、飲食業の方とかライブハウスの方とか、まあ音楽関係の方とかね、まあいらっしゃったら、これをみんなでやってみんなで食い止めようぜみたいな、なんか空気にしていってね、なんかただもう営業をしないとかね、お客さんが店に行きたくない、ライブハウスには行きたくないっていう空気にね、していくよりはね、ライブハウス行っても大丈夫やでっていうね、そういう空気を作っていきたいなっていうふうに思ってます。でなんかそのあんまり悲観的にライブハウスもうどうなんか未だにね、やっぱりライブハウスはライブハウスはライブハウスはみたいなね、なんか叩かれたからみたいな、なんかライブハウスはなんか特別になんか病原菌みたいな扱われたからみたいなのを言う人いるんですけど、もういいんちゃいますかね、もうそういうこと言うのは。もう今もどのね、どこにいても何をしててもね、感染するリスクはあるっていうのがもう分かってきたわけですから、まあそのことに関してね、いつまでもね悲観的になるよりももっと前向きにね、戦っていくというかね、よっしゃ来いみたいな感じで、嫌やけど来てあかん、感染はしたくないけど、でもなんか攻めの姿勢というかね、感染した方が来られても大丈夫という状態を作って、まあ大丈夫っていう、無双ですね、状態を作っとくっていうのが大事なのかなというふうに思いますので、よかったらぜひね、皆さん京都中でこれを広めましょう。そして、まあ今後ね、この8月9月モダンタイムスでライブを予定しておられる方、そしてよし遊びに行くぞ、ライブハウスね楽しむぞって思っておられる方ね、ぜひぜひ、一緒にねこの時間を楽しんでね、過ごしましょう。でほんまにね、これ何回も言ってますけど、いつかね小説書きたいなと思っていて、っていうかもう書き始めてるんですけど、その小説の内容でねは、その本当に生きるってなんやろっていうことを
ね、あの人間が生きるっていうことはその息してね心臓を動かしてるだけで生きてるっていうんではなくて、やっぱりね人と人が出会って顔を合わせてお悩み相談したり、なんか愛を語り合ったりねして、なんかその恋をして、でまあ喧嘩もして、で音楽楽しんでダンスをして握手をしてハグをして、でなんか美味しいもん食べてね、お酒も飲んで、それでこそね、ああ幸せ楽しいっていうのを感じられるんじゃないかなと思うんですよ。でその楽しい幸せっていうのを感じるために人間って生きてるんやと思うので、それがない人生っていうのがね楽しいだろうかってやっぱ思うんですよ。だからそれを生きてるって言えるだろうかって、あの本当の意味でね、そのだからまあもちろんね、そのまあね、あのご病気の方とか、あのそういう方たちのことを言っているのではなくて、そういう方たちはもちろんあのずっとね、あの病院でおられる方にももちろんね、あのちゃんと生きているというね、そのもちろん大事だけども、あのこういう場所にね来られる方は、あの元気な方はね来ていただいて、あの生きてる楽しいっていうのをね、あの感じていただけたらいいなっていうふうに思います。なので、そういう世の中に一刻も早くね、あの戻していくというか、あのためにもね、まあまあまあね、ウィズコロナという、まあ、時代なのでね、なかなかあの完全に戻ることはないのかもしれないけれども、でだったらばいつまででもね家におってもしゃあないので、あのどんどん出てきていただいて、で出てきていただいた上でしっかりねこういう対策をとって、人生を謳歌していただけたらなっていうふうに思います。ということで今日はこの辺で、お相手もだったいも店長のあぎろでした。チェッ、みんな来てね。